では、本日は合格者インタビューということで実施させていただきます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、ではまずですね、最初に合格実績についてですね、ぜひ、お願いできたらなというふうに思います。はい、現役の時は東京大学文化三類を受験して不合格の結果となりまして、今年、1年間の浪人生活を得て、再度東京大学文化三類を受験し、そして慶応大学商学部も受験して両方とも合格しました。おめでとうございます。大学受験を意識したのはいつぐらいから意識し始めましたかね。高校2年生の夏頃ですね。なるほどなるほど、ありがとうございます。高校2年生の頃に、まあ、そこから、まあ、何か具体的に勉強方針としてこういうことをやったよみたいなのがあれば、はい、で特にまあ現役の時にどういったことをやったのかを、ぜひ教えていただければと。まず自分の高校には東大合格者が先輩にもあまり、まあ、ほぼいないし、同級生にもいなかったので、自分が一人だけでの東大受験との戦いであったので、情報をとりあえずたくさん集めようと思って、いろんなネットのウェブを参考にして、東大対策に効く参考書などを調べて利用していました。なるほどなるほど、まあ、いろいろ調べるところから、まあ、そこから実際に手を動かして、というような形ですね。なるほどなるほど、ありがとうございます。まあ、その結果、先ほど自己紹介の時に、まあ、現役の時には、残念ながら不合格ということだったんですが、まあ、何かその時の何か原因というか、もっとこういうふうにしておけばよかったな、何かそういったのがあれば、ぜひ教えていただけたらなと思うんですが。現役生の時は東大生と話したこともないし見たこともないっていう感じで、東大対策についてももうネット上に載ってる情報しかわからないみたいな感じだったので、この1年間浪人の時にスタディコーチを利用させていただいて、実際の東大生の方に勉強法だったり、その体験話だったりをいろいろ聞くことができて、それが、東大合格に効いたのかなと思っています。おお、なるほどなるほど、ありがとうございます。やっぱり現役の時はそこの、まあ、東大生ってところが具体的にイメージがつかない、周りに全くいないような感じだった、ありがとうございます。で、まあ、そんな中、なんだろうな、スタディーコーチを、その選んだ理由というか、なんかそういったのがあればぜひ教えていただければなと思うんですが。住んでいるところが結構田舎の方で、予備校に通うには県外に行ったりしないといけない、距離感だったので、それだとすごく交通費もかかるし予備校代も高かったので、通う必要のない、安めのスタディコーチを利用しようと思いました。なるほどなるほど、やっぱりあれか、近くに塾がない。やっぱそうなると塾に、行こうとすると移動時間とか結構かかる。そうですね。仮にそれこそ塾に通うってなった場合に、なんか片道どれぐらい、何分何時間とか。で、時間は片道1時間ぐらいかかって、定期券が毎月4万か5万ぐらいかかる。ほう。交通費だけで。月あたり、そっか、4万円とかをしていくと、なんかもう一つ塾代ぐらいに。なるほど、なるほど。となると、やっぱりオンラインで、まあ、何かできるサービスがあればなっていうので、スタディコーチを見つけてくれたような感じか。なるほど、なるほど。ありがとうございます。まあ、その、オンラインっていうのと、あとは都大生っていうところが大きかったような感じですね。はい、ありがとうございます。そしたら、それこそスタディーコーチでの指導内容についてどうだったかを、お聞かせいただけたらなと思うんですが、スタディーコーチでの指導はいかがでしたか。気軽にチャットで質問できたのがとても良かったなと思ってて、それでたくさん質問もできるし、分かりやすくコーチの方も教えてくれたり、勉強法なども教えてくれたので、すごく助かりました。ありがとうございます。まあ、一つ今挙げてくれたチャット指導
については、結構やっぱり受験の方では役立った、なんか具体的にこういう時に使ったよみたいなのがあれば教えてほしいなと思うんですが、模試の分析だったり、あの数学の問題がどういうふうに解けばいいのかっていうのを、なんかその頭の中までっていうんですかね、思考過程とかも教えてくれたりとか、はい、とか記述答案の書き方とか、はい、なるほど、もう分かんないところから、まあ、そういった受験校についても、うん、まあ、いろんなところをこっちの方から盗んでむことができた、はい、なるほどなるほど、ありがとうございます。やっぱり、チャット指導も一つ、有効活用、フル活用してもらったような形ですね。ありがとうございます。あとは、それこそスタディーコーチの方では面談を、コーチと、実施しているかと思うんですが、面談はどのようなものでしたかね。はい、面談はだいたい毎月の、勉強方針だったり勉強計画を一緒に立てて、この1週間はこの参考書をどのくらいしようとか、そういう計画を立てていました。なるほど、なるほど、ありがとうございます。ちなみに、先ほどの話から、浪人生のになってからスタディーコーチを利用いただいたかと思うんですが、まあ、その現役生の時って、何か学習計画を立てたりとかはやってましたかね？いや、そこまで考えずにやってました。なるほど、なるほど。となると、そこの、立ててなかった時と、立てた後で、まあ、何か違いがあれば、うん、ぜひ教えていただけたらなと。安心して勉強を進められたというか、確実にこう進んでいく感じが分かってよかったと思う。なるほど、なるほど。やっぱりちょっと前の、計画を立てないままだと、ちょっと心配なところがあった。うん、はい、ありがとうございます。あとは、それこそスタディーコーチを始めて、成績であったり、あとは生活面、あとは心理状態。まあ、何かどのような形で変化した、まあ、変化したところがあればぜひ教えていただけたらなと。高3年生の頃は、模試がだいたい E 判定とか D 判定とかだったんですけど、この1年間では、A 判定を結構ほとんど A 判定だったという感じです。なるほど、なるほど、ありがとう。この A 判定のになった何かきっかけというか、やっぱり勉強法を教えてくれたっていうのですかね。まあ、さっき言ってたところですね。ありがとうございます。担当のコーチの、印象は、どのような、いかがでしたかね。自分がこう緊張しているときでも、コーチの方が気さくに話しかけてくれたり、話題を出してくれたりして、話しやすかったです。ありがとうございます。受験を振り返ってみて、どのように感じますかね。ハードなところもあったんですけど、スタディコーチのその計画のもとで安心して進めることができたので、なんとか取り組むことができたと思っています。なるほど、なるほど、ありがとうございます。まあ、それこそ大学生になった後の、まあ、勉強学習であったり生活はどのようなふうに考えておりますか。大学ではとにかく、たくさん勉強したいなと思ってて、だから、まあ、ゼミとかサークルとかで、これからもまた勉強を続けていこうと思っています。では、最後にですね、まあ、今後スタディーコーチを受講を考えている、保護者様であったり生徒様に対して、アドバイスなどがあればぜひいただけたらと思うんですが、僕みたいに、地方の生徒さんとかは、東大受験っていうすごく高い壁で、不安なところもあると思うので、その不安を解消してくれる一つの手だと思うので、スタディコーチはその手だと思うので、ぜひ利用してみてはいかがでしょうかと思います。はい、ありがとうございます。はい、こちらの方で以上になりますので、本日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、では、こちらのインタビューは以上になります。